今はリハ終わりです、マジで。今日ある収録があって、それ終わりに35分遅れで行きました。りんくんありがとう。タワーちょっとマジで今ここ書くものなくて、本当にスクショするんでちょっと待ってください。待っててね、次の時に書きますので絶対忘れないようにしないと。ありがとう山崎、ありがとう。ともちんありがとう。今日なんかねイベントやってるらしい、このショールーム。知ってた？知らない。え？ジュースイベントだって。こんばんは。今日の楽しみなことは収録でした。一人でした。緊張した、ドキドキでした。ドキドキ一分プラスちゃん。帽子さぶさ、マジやばい。朝から。ポンスケありがとう。一人だったんです。めっちゃ気まずいじゃない、なんだっけ。緊張した。もうかん、ありがとう。ポンスケありがとう。ゆうたありがとう。そう、収録で。こんばんは。ポンちゃんありがとう。緊張して。何もしたいの、アウターシアバター。あー、なんだ、わかる。何だろう、収録は。内容は9月ぐらいになりますかもしれない。ラジオじゃないです。ゆな楽しみにしててね。まあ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 、じゃあありがとう。そう、でもまた言える時が来たら言いますのでよろしくお願いします。超楽しかった。でもめっちゃ暑いし。山田さんありがとう。てかやばい、暑すぎる。これね、今日その収録でリハをね途中から参加したんですけど、マジ汗だくすぎてしかも今日めっちゃむずい曲だったんです。そう、マジでめっちゃ難しい曲でやばかった。4日間ぐらい練習したんです、このその曲のために。でも結局今日やったらなんかちょっと違うとこ多すぎてやばいってなった。ピコちゃんありがとう。難しかった曲なんて見たらすぐ分かるんです。だからみんな見てね絶対。うちはなんかすぐ、ありがとう。スケボーも嬉しいけど、うちのがすぐに今って分かるでしょ。うちくんハートありがとう。マジでびっくりすると思う。ベリーなんでもっちゃんがここにっていう感じ。まあでもね、みんな楽しみにしといてください。ぐちゃぐちゃでもっちゃんのアクリル、嬉しい。アクリルそんなのあるんだ。今やばいよ。ユナの声大きいとか言われてるそんな大きくないよね。ヤマさんありがとう。あ、本当？じゃあユナの？みんな楽しく予想しておいてください。ともちありがとう。これはね今日の撮影でいただきました。すごい暑かったんでいただきました。すごかった、楽しかったな。なんかだからすごいあだ名いっぱい。もっちゃんなんか全然もっちおじ要素がないからさ。そうだね、もっちゃんは嫌なくりしてるのに。なんかもっちゃん、こんばんこんばん。けどめっちゃ確かにもっちゃんはいっぱい触ってくるって触ってくる。普通じゃない？嘘、なんかさ、普通じゃない？なんかそんどうなんだ、私がおかしいんか。キンキン、ほっちゃん、ゆうと、ありがとう。だって、ゆうがさんってのじゃありがとう。え、ゆうがさんってのそうできる。まあ確かに私なんか普通に触れちゃうんだよね、なんかフレンドリー、なんか
まあでも初対面の人にペタペタはしないけど、うん、なんかさすぐ触っちゃうんだよね。コミュニケーション、あ、そう、コミュニケーションみたいな感じスキンシップ多めの人なんです。こんばんは。水生活はね、あの普通にしてますけど、みゆさんいないですよ。え、どういうこと？みゆいないよ。ギリギリありがとう。あの水生活は一応してるんですけど、あの本当に今日は熱中症対策に対策ちょっとぶっつしてたのでそう、ブリスケありがとう。オラもよく借りる。ユウタありがとう。え、なにこれめっちゃ美味しそうなんだけど、なにタピオカ？ママにはベタベタですよ。で、ミユのストーリーマジでいっぱい載ってる私。マミ食べるときは昔、今は全然なんか、今はあんまりなんかこう、なんだろう、ミユじゃない。こっち良い、いい睡眠を取りたいらしく、あんまりなんか嫌がるんですけど、昔は嫌、ママの足とかかけないと寝れなかった。やばコロ君かわいい、一人じゃないと寝れなかったわ。もう、うん、うん、最近さ、そのまあなんかリハ期間さ、ジオンジとか行ったりするやん。でさ一緒に寝るんだけどさ、手絶対手つないでくんのジオンが、うん、めっちゃ甘えてくる。2段ベッドやのに2人で寝る。あ、朝早い時とか、うん、その下で一緒に寝たりする時あるんだけど、絶対こうやって手つないでくる絶対私のこと彼氏だと思ってるマジで。質問ありがとう。いや、もうほんまにまれにジオンズに行くんですけど、うん、ジオン家にいた時はリナ必ず2段ベッドの上にいたんですよで、前は真冬に行った時にじっちゃん家はなんかもう寝てる間の暖房ちょっとつけてるんですよねそうね、冷房とかね。朝起きたらもう砂漠で水水水水水超大変もうカスカスの声で水水2段目ってもう直当たりみたいな、なんかわかる、わかりました、うんうんうん、そう、2段ベッドって下に行かないから風が、そう、寒くって、あの昨日寒かった、昨日行ったんですけど、うん、昨日はもう南極でした極寒、極寒、もう極寒。まずジオンに着いたら16度にするのよ。で一回か部屋全体を涼めるの。でもそんなに涼しくならんのよ、やっぱ二段ベッドだから、うん、で寝るときは26度か24度にするの。やっぱ上だとじゃやっぱり布団が必要かな、うん、そう必要、もうしっかり掛け布団かぶって顔までかぶりましたもん。昨日寒いよね自分家はさ、私普通にベッドだからさ、うん、エアコンつけてで寝ると私結構お腹壊すから、うんうん、どうしようってなってて、でも結局つけないとめっちゃあの暑いからつけるんだけど、もう27度くらいかな。27度でずっとあった時もそうそうそう、自分の家はね。今日何食べた？今日はあのお弁当でチキン南蛮でした。でも全然食べてない。ゆうじ、ゆうたありがとう。試験は絡まない、頑張って試験。もうそんな試験とか受けること私はないけど、頑張って、ファイティン。ゆずはさんの写真集まだ見てないんですよ。なんか開いてるのなくて、開けたいんですけど開けていいんかな。くるちゃん、つなきちゃんありがとう。え、マジでわかるそれ。めっちゃ共感なんだけど。かつきもありがとう。見て。たまたま何食べるんでしたっけ？星の星の保有な。
買ってくださいよって。もう今買いに行く時間もないんです本当に。あの追われています。私は超見たいんです。でも今日ラッキークラー群青色なのでこれ来ました。そう、今日はねミルクフェードの可愛い服着てる。めっちゃ可愛いの。つなきちゃんありがとう。ゆなってなんなん。ゆななみんなの夢の中にもゆな、なんだっけ、ゆなってなんなん。ゆななんなんこれめっちゃ好きなんだけど。このまま夜遊び聞きません。聞きません。聞きません。今日下はねランバトル履いてるんだけど、上はセットアップのやつ着てます。そう、ラッキーから何情報、なんか LINE 占いっていうのがあって毎日送られてくるんですよ。オンライントラベルありがとう。でそのやつが送られてきて、あの毎日レッスン着の服をそれにしてます。え、聞いて、マジで聞いてほしいこの話。ユナ知ってるっけ。知ってるな。あのさ、ラッキーカラー守ってなかった時にさ、そのまだレッスン始まってなくて白の T シャツ着てて、で昨日そのスミレ色だったじゃん。でスミレ色着てなかった時になんか嫌なこと起きたやつ。え、絶対知ってるよ。え、なんかその占いでなんか仕事上の、だから仕事だったらこれじゃん、この NNB でなんかその指摘されたらや、なんか辞めそうになるみたいな占い来て、そんなんあるわけないやんと思ってたの。そしたら本当にそんな感じのことが起きて、全然大丈夫だったんだけど、結局大丈夫だったんだけど本当に怒ったの。めっちゃ怖くない？そうやっぱそう思うからさ、その意識波動を出すの。いやでも、うん、ラッキーから来たら何もなくなった。何なら良くなった。それやっぱり、うん、こう来てるから安心じゃないけど、自分のそれはある。そう、マインドそれはある。ポジティブになるから、やめたくなる出来事ってわけじゃなかったんだけど、本当に悪い出来事が起きた。やっぱそう思う、やっぱ思考は現実化っていう。なるほどね。でも信じたことなかったからさ、うん、占いとかを最近だって信じすぎて、レッスン着とかガチで色それしか着れなくなった。いやそれでさ、その運気が良くなるんじゃないけど、うん、自分が自信になるんやったらいや、まあ確かにそう、こリハ期間は本当にあのそれするしかないなと思って。いいことレッツポジティブ。ユンジンありがとう。そうなの、別にねそこまで悪いことではなかったんだけど、本当にちょっと悪い出来事が起きてびっくりしました。持ってないろ、近いやつ起きる。同世代のファン多いですか？どうだろう、18歳の子とかいますか？同世代のファンあんまりないかな。同世代 TikTok とかだったらいるんかな、どうなんだろう。人の相談とかもらえるから、自分はネガティブなの。はい、同い年です。かわいい。誰から、何年だって。なんか今日の違った口になるのなんで、ルービー左に来た。うどんまじましかった、うましかったって。初めまして。この中の、あ、もうそんなの出てるんですか、嬉しい。え、てか本当に TikTok のストックがなくてあと2個ぐらいしかない。でもさ、私本当に外で撮りたいっていうのがあれで、本当は抜けたくないんです。中でのやつを。けど今ポポポが待ってる。皆さんに会えるってことですね。これはこの外羽は天然じゃなくて、今日仕事があったのでやってもらってます。だけどやりたいんだけどね。だからコンサート終わったら本当にもうガチでちゃんと投稿するんで、ちょっとお休みタイム的な感じで見てくれたら嬉しい。引っ越したなんですけど、
握手会再開。来て。一個下って18歳17歳嬉しいね。来てね。約束だよ。懐かしくない？約束。何それ？むっちゃんのこと好き？私も好き。約束みたいな。そう、一番最初の子のやつ。たけぽんありがとう。私が一番可愛い。それ踊ったことあるよ。カルちゃんありがとう。ユニバのやつはユニバのやつはあるんだけど、あのもうね、あの音源が古いから、そう、本当になくなったら載せるかもしれないけど、 USJ だいたい7本ぐらいは撮るようにしてるんですけど、30分ぐらいで撮れるんです、7本ぐらいなら。ただ音源が本当に最近流行ってるのなくて、ユニバでは7本8本撮って、本当に多い時は10本撮りたいんですけど、音源がないからあんま撮りません。いつまでねあるのって言われるんですけど、本当にないんです。メールしてないよ。そう、メールしてないけどメールケアはしてます。パクッとして、なんだろう、グッとして。それはもう流行ってないよ。もう流行りがねどんどん変わっちゃうから、今なんかポポッポッポポッポが流行ってます。マジ7本とか30分で撮れるからね。だからみんななんか想像してる以上にそんな撮ってないんです。シュー SUYUTAシュータ、ワイ、ありがとう。おもかありがとう。リュウジ、そなたありがとう。すぐ撮ってるから、どんどん。そう、ポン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 撮ってるから、言って時間はかかってない。もちろん、皆さんの時あげてる今。ありがとうございます。なんかもう出てますけど、なんかバンって発表したかったんですけど、もう出ちゃってますよ。編集はしてないです。TikTok。おめでとう。どうだろう、来たね。なんかありがとう。鏡これね。ちょっとポップ。ティルティルっていうクッションファンデのやつです。 USJ 以外はどこで撮りたい？外で撮れそうな場所ならどこでもいい。見てないから何とも言えないんですけど、可愛いかも。可愛いと何も言わないだろ。ゆっくん舞台見に行くね。めっちゃ楽しみだ。レッスンも参加しちゃおう。たまに休みたい時あったら言って。演技なら任せて。もっち絶対演技したことないやん。めっちゃ下手くそなんだよね私。本当に演技下手くそ。棒読み代表だもん。マルカン、ムタロありがとう。ちょっと話してるとストレートにならない。私髪の毛。その洗った後もこんな感じなんですよ。だからストレート、あ、でもめっちゃ直毛、直毛だけど今長いからちょっと外ハネになる。本当に私見たよ。でもね、ゆっくん見たよね。え、なんでオフショット。あ、グラビア、うん、どうだった？可愛かった？え、めっちゃ可愛い。ガチ可愛い。ニヤニヤしちゃったもん。マジで。なんか女の子も好きそうな感じ。え、うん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 。なんかそんなに、あの、
エチエチって感じでもなく、あのなんか全然部屋に飾り付けの、あ、そう悪くない、悪くないって言っちゃ変だな、なんかもうドエロい感じではない、可愛いって感じ。まあ最初のデビューな感じの、そうね、デビューにしてはめっちゃ可愛くない、でもえ、なんかさ、デビューの時ってさ清楚系みたいな感じじゃない、真っ白みたいな、そう、鉄ありがとう、よりちょっとおしゃれ系かもしれない、うん、うん、私を呼んでくれたらいいのにね、あのオフショット担当として、私マジでうまいと思うんだよね、確かに来てほしい、もっちに、え、マジ全然同行しますよ、あの1時間500円ぐらいこんばんは、沖縄とかでもちょっと勘弁だな、あの日焼けしちゃうから現実的、そう、中だったら全然、はい、任せてくださいって感じなんです。コロ君、シークレスたくさんありがとう、え、そう、聞いて、あのサラダパスタをね人生で3回目こぼしたの、わかる、コンビニの、なんか飲んでてたの、え、そう、1回目は和田美優の家でこぼして怒られて、2回目自分家でこぼして、3回目ここでこぼした、この間っていうの話をよくは聞いていません、聞いた、え、もうバンって白物、え、なんか持ってたら全部、いや、なんか分かるで滑るよな、え、あれなんか本当に全部同じなの、しかも中身全部同じ、だからトロなんか呪われてるで、お箸それで拾ったのよ、でお箸使えなくなって、でまだ食べたいの春雨残ってたのに、春雨食べれなくなって、で春雨とりあえず家に持って帰ってみたいな、最悪です、家の部屋でこぼされたらどうする、え、どうもしや、家の部屋で全然拭いてくれた優しい、パラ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 、あれなんか歌わなかった今。歌ってないよ。歌ったよ。歌ってないよ。聞いたことある曲だったよ。歌ってないよ。もっちしっかり。わかるよ、めっちゃの。危ない。本当に危ない。堂々と歌ったらいいんだよ、あの歌は。確かに。だって別にやるとは言ってないもん。うん、好きだ、なんで、けどモッチが標準語、うん、だから今話してる人もかぶさるんですよ、の、標準語なんかな、話してんの、だから標準語になってるのかもしれない、え、でもなんかなんだっけ、あの東京の人と話すときに、うん、東京出身なんですよって言うじゃん、したら、あ、東京なんだみたいな、あ、でも大阪だよねみたいな感じでなるじゃん、で大阪になんかめっちゃ染まってるっていうか、なんか大阪弁めっちゃ入ってるって思われたくなくて、あのなんかすごいさ、なんかエセ関西弁使ってるって思われたくないから、東京の人とかにはめっちゃ気使う、あ、そうなんですかみたいな、あ、わかりますみたいな、やんなとか絶対言わないようにしてる、友達とかでもそう、東京のこのとかはなんか関西弁とか入ってると、あー、もう染まっちゃったねとか言われるから、うん、めっちゃそう気つけてる、やっぱ東京のさ、うん、女の子違う、関西の女の子、え、全然違う、違うよ、うん、マジで全然違う、ファンの人とかはさ、大阪のこととか知ってるから、そんなにさ私の発音とかさちょっと入ってても怒らないんだけどさ、なんかちょっとあれやん、なんかあー入ってるなって思われたくない、鉄龍ちゃんありがとう、確かに別になんかエセ関西使ってるわけじゃないのよ、うんうん、染まるよ、そう、みんなと話してたらだってさ、なんかよくさ、こうどっか海外に行きますって言ったら日本を忘れるとかも言うぐらい、あ、確かに、こっちの言語でしょ、やっぱ人って忘れるやん、だから同期と話してるときは普通にもうこのままだけど、うん、
東京の人と話すときはもうてか場所が変わるからさそもそも、うん、もう東京帰ったときとかはもう本当に戻る普通に全然シオンの方が大阪弁やんないいと思う確かシオンがもうシオンやばくないシオンはゴリゴリうんゴリゴリやん、うん、のねえ、うん、ゴリゴリだよねこんばんはユナよりゴリゴリえうん全然シオンね、うん、大阪弁関西弁やんだよねえびっくりした夢まで言葉が変わったらそうなったってなるほどね新幹線で切り替えましたってかっこいい新幹線もえ名古屋通過したので今から切り替えになりますえでも新幹線のさ定期があるって最近知ってた新幹線の定期えそう50万とかえ13万とか12万とかしたらしくてで私それ知らんくて、うん、いや私その定期があること自体は知らんくて、うん、あ定期あるんだえじゃあ買おうって思ったの、うん、普通に、うん、まあ3万くらいかなとか思ってたの、うん、高くて、うん、12万とか聞いてえってなってけどさ、うん、だって往復考えたら全然安いんじゃないでもさ私帰ったとしてもほんと月1か月2やんモッチーやったらいらんなそうだって公園とかも入ってたりするしそんなに頻繁に帰れないじゃん渚さんとかやったらいやそうそう渚さんとかだったらもう必要かもしれないけどほんとにあのなんていうのあの実家暮らしこっちで住んでない人とかは買った方がいいけどほんとに2回しか帰らんとかだったらいらんよねしかもなんか1日休みなだけで帰るってなったらそれもそれでちょっとだるいじゃん、うん、確かに家からさすぐピョンって行けるならいいんだけどそういうわけじゃないから疲れるしもぎったらそう帰ってくるのが疲れるえなもそのやから舞台の撮影の時、うん、撮影自体1時間やって、うん、その後すぐ授業があったから学校、うん、行こうと思ってうん1時間くらい。マジ？でもさめっちゃさ新幹線お金かからん？わかんない。なんかアイドルがお金の話すのよくないんだけどさなんかめっちゃかかるくない？だって仕事でったから。あまあ確かに。え一万？持ってる時間の方が長いと思ったらさ。ああ。ちょっと東京の食べ物食べたかったなと。いやないよそんな東京の食べ物とか言うけど。えでも。私大体その帰ってる時とかはもう言わないから分かんないかもしれんけどあのこの間はね前回帰った時はあの公演後だったのよだからあの夜行バスで帰ったの、うんうん、あのもう10時とかので朝の6時とかに着くやつで帰ったんだけどもうねあの私は寝れる方がいいから全然よかったんだけど倒せるって知らんくてもうあの本当にどこだっけ、うん東京駅着いてから私東京駅の違うとこで降りるやつだったのでリクライニングを戻してる人がいてえっと思ってここリクライニングできんのと思ってもうこんなんで寝てたの私だからめっちゃ痛くてでできること知って夜行バスめっちゃいいやんってなったんだけどしかも全然もう本当に暗い本当にめっちゃ全然桁違いだからなんか危ないですね。なんで？ああ、えめっちゃ人少なかった。らしいですね。けどみんな心配してなんで？心配ですよね。女の子。が、そんな、え全然疲れないんだけど私。すごいめっちゃ痛かった。じゃ私ね最高列だったからリクライニングできないやつかと思ったの。帰りは新幹線最高列やったらなおすらリクライニングできるやんえ知らんかった後ろの人に怒られへんやんえけどさ倒れないと思ったのそもそも最高列じゃんあ、ね、っていうでもそう8時間とかかかるから確かに最高列倒れへんとこもあるやんえそう後ろがすぐに壁隣もいなくて 6席ぐらいあったのよ最高列だからだからもう一つの席使ってちょっとこうやって寝てたこうやって
横になるとさちょっと悪いやん、だから縦になってこうやって見てました。よくさ昔とか飛行機乗るときやさ横にさ、うん、マーとかお姉ちゃんとかったらさ、え、そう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 、うん、本当に楽。そうでも本当に一人でさ、私飛行機も乗れるし新幹線も乗れるし夜行バスも乗れるから、逆にだからこそ人隣違う人とかだからさもうそんなことできない。いや一人でさ飛行機乗れるのやばくない？私一人で全然東京帰ってたよ今まで。かっこいい、かっこよすぎ。ガラガラしてガラガラ、もうなんかさ空港でさお姉ちゃんとか待っててくれるんだけどさ、もうただいまみたいな、ただいま帰ってきたよみたいな。最近は本当にでもしない、飛行機はないかな。飛行機なんだっけ、なんていうんだっけあれ、国内違う、機内なんとかあれ検査所、保安検査所、保安検査所がめんどくさいかったからちょっと長くてめんどくさくて、あの飛行機はやめました。だったら新幹線の方があんまり変わらないから。もっちゃんの話っていつも暑いよね。ねえ暑くないやん今のどう考えたってバカにしてるやんそれは。新幹線で有名人になったことある？ないかもしれない。寝てるからまあそもそも探したことない。明日のジャンレディのメイト誰だ、え、なんだっけ前回誰でしたっけ、ちょっと待って、ちょっと宣伝しますね。またマイティ、あ、マイティかもしらん、マイティかも。どうした、あ、タミパパが2本もありがとうございます、来た、ありがとう。あ、新幹線で有名人、うん、出さない、あの本当にすっぴんだからいつもこうやってしてる誰にも見られたくない。忍者、こんばんは、舞台の一人で映画行きたいけど行けなかった。結局いつもなんかそれをするぐらいなら家で映画見た方がいいやってなっちゃった。でも本当にあの人に会いたくない瞬間はあの新幹線ですっぴんで帰ってる時、これが一番やだ本当に、顔キモすぎてなんかすっぴんがどうのとかじゃなくてさ、女の子やないや本当に、こんばんは、一人でご飯全然いける、ラーメンもいける。スルーするとかじゃなくて本当にあのダメ、見つけられたくない、どう頑張っても。とかじゃなくてあのそもそもね髪の毛とかぐちゃぐちゃな状態を見られたくないんですよ。可愛いところしか見られたくないちょっとさなんかさサボってる時とかに見られたらさ恥ずかしい。こうやってレッスン帰りのぐちゃぐちゃな髪、あ、そう本当にそうなの。え、私アンコールの時のさこの髪の毛ぐちゃぐちゃの時にいつもそれ思いながらやってる、こうやって今と思っていつもこんな格好で、あーちゃん、こっちからしたらほんまになんか可愛い顔を、え、そうだから一回乾かしてから、うん、アンコール20分後スタートっていう風にしてほしいんですけどそう本当にこんなにね、ま、髪の毛に、髪の毛っていうか頭皮とかに顔とかに汗かくからもうなんか申し訳ない、ブサイクな顔で出てきて本当にごめんなさいって感じ。もっちというのはめっちゃ書いてるな、マジでやばい。だから最近ね、あ、そう、最近の裏技紹介していい、前髪の、あのね、まず今から紹介するので髪の毛まず後ろにしますね。ゆっくんちゃんと聞いてたよ、はい、ここのさ横毛あるやん、このちょっと短い毛、これのやつに 1,2,3 ってあの月間のりをつけるので、月間、そう月間のりをつけるのよ 1,2,3 って。月間って何？月間のり、月間のり、月間のりって、うん、でつけてここにペタッて貼るの、うんうん、
でこっちも貼るの、うん、123って言って、まずこれでここは絶対動かないの。前回ガチで家帰っても取れなくてやばくて、でさこの間は123もつけたの。これはすぐ外れる、でもけど頭はマジ外れない。頭3曲は大丈夫だった。あの着替えとかで全部外れちゃうんだけど、うん、ここがついてるだけで、まあ、全然違くて可愛かった。本当に崩れなくてそうやってみます。やってみてください。9、そう、あの愛花に教えて、愛花もやってた。どうやった愛花？分かんない、めっちゃ全然崩れてない、あの人何しなくても崩れないから。確かに愛花は汗かかないから。いやそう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 、私みたいな人が本当に言うからみんなやるんだよ。メッセージアンリーの拡張するのってもしかして、あの放送前にやらないとみんな見てくれないから、放送前にしてます。なつちゃんありがとう。あでも本当に付け間のりだから全然取れない。あのアイプチとかの方が最初はいいんかな。そうなんです、スプレーなんか本当に効かないです。私いっちゃんも見合わせ感じる。あ最近確かに。何万歳は本当に汗かく。本当にそう。ランナーズハイって本当声も出なくなるんだけど終わったとか。だからカルちゃんありがとう。だからさ本当にさ、なんかもうこんなにぐちゃぐちゃな髪の毛でアンコールありがとうございますとか出てくるのが。恥ずかしくてどうしてもなんか申し訳なくなるやん。なんか毎回来てくれてるのに。入ってるんだよ多分、けどあのちゃんとね顔面シュッシュしてるから最近はそう毎日ランコイトだけなんすごい。それがメイクは目がめっちゃ落ちる。ありがとう、すごい。ぐちゃぐちゃの髪いいの？ありがとう。明日は誰かの勲章。あのこの間ね、チーム M さん N さんの公演見に行った時に、ミカナさんとかずっとあの綺麗なままで、これぞアイドルじゃんって思っちゃって、なんかこういうのは皆さんが好きっていうか、なんか綺麗な状態でずっといることがやっぱ。なんか素敵なんかなと思って、本当に綺麗すぎて、ずっと開演前みたいな髪の毛で本当に綺麗すぎた。てか N の方たち全然ぐちゃぐちゃになってなくて、どうしたらいいのか全員に聞こうかなって思いました。てかもうチーム N さんの公演を見たらもうかっこよすぎて、もうこじれんさんのお宅になりました。みんなコアリンさんに本当に聞いてほしい。これはもう重めでいっぱい語ったからもうこれ以上語れないんですけど、本当にかっこよすぎてずっとキャーキャー言ってた。しかもレスしてくれたのやばくない？ユナ、はい、レスしてくれたの。でね公演後に私にレスしてくれましたよねって言いに行ったの。したらねしてたの。そう見たって言われて、これかっこいいってなって、好きってなって。なんかみっちゃんもさ、カリンさんにさ、夢中じゃなくて、アドリブの時にさ、そうそう、ポンポンってしたってあれで恋してる。そうカリンさんにみんな大好き。ちょろいとか言うじゃん。でもガチで本当にやばいの。だって私、今ちょっと違わせて、今日会った瞬間、待ってカリンさんの話、カリンさんがそれわざわざカリンさんが来てくれて、いやまた決まったのでやったみたいな、なんかすごいねみたいな、キラキラ笑顔にカリンさん言って、悔しい。恋みたいな。悔しい。もう今貧乏ゆすり止まんないわ。悔しくて。カリンさんマジで。もうみんな恋してるカリンさん。本当にそうなの。私ずっとニヤニヤ止まんなくて。本当にやばかった。なんかね、そう私デイさんもさ、すごい好きやん、惜しいって言ってるやん。もう吠えちゃったもん。カリンさんはもうあの恋愛よ。嘘です。あのねレイさんはねやっぱ小柄な感じで自分が目指してるダンスとか、そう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 、こんな人になりたいぞじゃん、
カニさん本当にもう憧れとかレベルじゃない、あの本当に本当にあのお近づきになっちゃいけないっていうか。え、けどカニさんの夢中人もめっちゃ好き。え、わかる？わかる。うん。あのなんかさ、結構カニさんってなんか踊りとかかっこいい系というかさ、うん、なんかえあのねスマートに踊りはるけどこの、うん、夢中人もそれの全力可愛いがもう、うん、え、ちょっと待って、マジ聞いてほしい、はい、あのね、はい、あの宇宙人全部可愛いじゃん顔なのにね、チャチャンチャチャンみたいなとこあるやん、あそこめっちゃかっこいい顔すんの。え、マジで私ねこれかっこよすぎてえっとか言って、私もう本当にかっこよすぎてここのとこだけこうやってかっこいい顔すんの、マジで君顔してんのかっこいい。えっ、もっちが盛り上がってきて、ココナさんはさ本当にさ王道可愛いでさ、ずっと優しかったからさ、もうちょろかったから自分も、うんうんうん、私ココナさんはね同年代っていうのもあった、あの仲良くしてくださってたから。でもなんか本当5期生さんもめっちゃ好きになっちゃう、どうしよう。最近しおりさんとも仲良しなのいやなんかこの間しおりさんとお話ししてて、うん、何やったっけな、なんか友達でなんか、うん、だっけね、そのちょっともっとスケートでなんかそういう感じの話をしたときに、うん、しおりんさんが、うん、むっちゃーだけでめっちゃ仲良しやと思って。そうなの、最近めっちゃ仲良しなのもうしおりさんがさこういたときにさいいみたいな今まではさなんかあおはようございますみたいな感じだったんだけど、なんかもういいみたいな話しかけてきてくれるのめっちゃ嬉しい。え、しかもそのなんだっけ TikTok 始められたじゃん、でこれめっちゃいいねしましたみたいな言って、なんか私でもそのみりんとか買うのがそもそもお金かかるじゃん、持ってないからみりんとか、だからそのどういうのあったら安いって言われたから、ポン酢とか醤油とかソースは持ってるから、なんかそういうのでできたらめっちゃいいですねみたいな言って、なんかアドバイスしちゃったそう、めっちゃ美味しそう。え、でもなんか本当に自分が作れそうなやつはいいねしてる。なるほどね。そう。滝沢くんありがとう。びっくりして3本目だ。すごっ。びっくり。鉄ありがとう。毒キノコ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 。毒キノコ金欠仲間？金欠仲間に入れさせられてる？でも今マジであの。ちょっとなんかお金の話ばっかするのよくないよなんかさっきからさずっとでも本当に今あの現金が一個もない、一個もない。なべちゃん5期生さんまで、え、でもみおんさんもさそのフロンティアで仲良くさせていただいてたからめっちゃ悲しいし、みおんさんからのさ Twitter の返信でさ、あれみおんさんって湯の呼びやったんやと思って。そうなん？ユナなんじゃなかったっけ？ユナのやった気がして、うん、その最後なんかさメッセージくださった時に、うん、なんかユナありがとうで、なんかミオンも大好きでね、かゆうミオンさんがさ、うん、ダンス上手になってミオンは嬉しいよみたいな書いてくれて、うんうんうん、お母さんやんと思ってなんか、うん、先輩から結構ユナの呼びが多いから、そうね、だからゆいなさんとかもゆなって呼んでくれる。あ、そうなんだ。ふいのゆながちょっとめっちゃ嬉しい。ああ。もう誰だっけ？でも、もっちゃん、もっちゃんしか呼ばれないかも。ももかちゃん。もっちゃん。こんばんは。うん、全員もっちゃんかもしれない。え、ってか聞いてよ、はい、そのカリンさんもさその最近めっちゃ好きになったやん、はいはい、その公演を見て、で、私ね、あの青いレモンの季節の時にあのカリンさんにネイル塗ってもらったのっていうのを思い出して、途中で公演中にえ、待って、この人にネイル塗ってもらってたと思って、途中で恥ずかしくなっちゃって、え、考えたらカリンさんもっちゃん大好きだ、え、思い出した、え、そうなの、あの好きで、好きなの、私も好きだから両思い、もしかして両思い思い出した。え、なんかレモンの時にさ、その髪の毛さ組んでくれたのよ。あのカリンさんプロデュースで、で、もうめっちゃ大成功、マジで可愛いみたいに言ってくれて、それ思い出して、あーと思って、やばいカリンさんが私のこと可愛いって言ってるやんと思って。その頃は感じなかったときめきが今では。え、そう、今ときめいてる。え、ときめいてたよあの時も。
え、嬉しいですみたいな感じだったけど、もう最近本当にやばい。あ、そうそう、あかりんさんだ。あかりんさんの名前入れるめっちゃキュンとします。マジでかっこいい。やばいやばい。あー楽しかったな。一度しかってはる。マジで。あー、いや。いや、やばいな。私さ、その普通にさ、人生相談というかさ、なんかでそのカニさんと電話したことがあって、とかその電話したっていう記録もおかしいやん。普通にあれ、私電話したことあると思って、そう思い出しちゃって、ちょっとそう、私ラジオも一緒に出たことあるし、やばいんだけど。え、なんかさ、一回さ、ウィルビーかさ、なんか見た時にさ、なんかウィルビーだったかな、忘れたんだけど、なんか私のこと見て、あのなんかアイドルの笑顔ってこれだって思ったみたいないうコメントをもらったの一回。それ聞いた話をまた思い出して、ヒヤーってなってえ、あのカリンさんから言われるってちょっとやばいよね。幸せそうでいいですね。本当に幸せそれ、それもニヤニヤしちゃった。え、だって私カリンさんの YouTube 全部見てるもん。この間カリンさんのヘアセットしたよ。この表面巻き、私説明してあげようか。ここ巻きます、ここ巻きます、で全部剃った羽なんですって。え、夢呼びしてる。かっこいい。お久しぶり。マジでやばい。夢呼び、皆さんも不意にユナ呼びしてくださいね。いつも呼ばなくていいんですよ。不意にだね。本当すごいです。お会いしたもありがとう、ユニーた。え、マジでやばい。あの本当にあのやばい。もうやばい。え、モッチのさ、ショールームのコメントがなんて来てるの？なんて来てるの？え、カリンさんの話、もうメロメロだねとか。のろけ話が止まらないねとかファンの配信って言われてるいやマジで。でもね、そうなんかそうやってそのコロコロね、その変わってったらまたみんなに DD とか言われるから、推し、推しと推し不在やから。うわ、そっか、選べんね。候補は、候補はね、何人が出ても誰誰誰誰、この大々的な、え、ちょっと、あのし、内緒の話で、内緒、ちょっとここだけの話、ここだけの話、候補だけ教えてよ。 OK、 候補だからまださ、あるやん。ちょっと待って、思い出すわ。うん、思い出すって何思い出すってなんだ。じゃあ何人かいてあるから、ちょっと絞って、めっちゃ DD やんけ。こんばんは、言って言って。え、なんかな、これのなんかここの分の推しはっていうのが今いっぱい思うねんな。あー、で一回全部言ってみよう。いいよ。こういうところが好きで、この人がまず候補ですっていう。え、絶対面的に言うんですか、皆さんの前。え、だからまだ候補の状態だから、まだ確定はしてないっていう。え、パフォーマンス面だったら、あ、うん、まあ、カリさんもちろん。は、何言ってんの、かわいい。ムカつくやだ。なんでなんで、まあ、私が一番最後なんだけどね。あの人類で一番最後ぐらいの推しまし、うん、推しのくせに、ファンのくせに嘘です、皆さんのが先ですよね、ごめんなさい。で、うん、でちょっと、うん、あとはるかさん、あーかっこいい。マジであのユニット見た時にやばかった。せっかありがとうございます。なんか同い年。同い年なの？うん、一個上私の。うん、って感じやな。なんかほーって感じな、体が抜けちゃうんですけど、それ考えた。ふわがこれなんで？どういうこと？え？かりんさんってこと？え、かりんさん推しじゃなくない？ふわ最近。ふわ分かんない。いないって言ってなかった？あとはね、うん、やっぱもうなんか
なのがやっぱりリーナさんに対して、あ優しいしね、めっちゃ教えてくれる。このリハ期間もマジでお世話になってる。スナキチありがとう。存在っていうか人柄もそう、めっちゃ優しいマジで。パフォーマンスももちろん誰？ああ、シンシンさんかわいい。本当にかわいい。あのリハ期間マジかわいくてどうしようかと思っちゃった。詰め合うところとかあるんだけど、えかわいいって毎回思ってる。えかわいいってなってドキドキしちゃう。ね、迷ってます。4人、うん。じゃあとりあえずかりんさんはダメじゃん。あのいるからね。はい。ダメ。だからはるかさんかゆいなさんか。レナ、ね、さんもな。うん。TikTok もずっと見ちゃうぐらいに。へえー。さんも大好き。ありがとう。ええー。でも私もこれ以上増やせないや。大好き。いやもう間違いない。いいな。カレンさんもほんまに。大好きや、うん、優しい。マジでカレンさんって優しい。あのほんまにそう、絶対に疲れててもあの挨拶めっちゃ優しい。なんかおはようみたいな。だからなんかだからそれだけでさ、こうアイドルの鏡っていうか、あそうそうそう、なんかさオフの時ってあるのかなって思って。ゆなくん6期生推し、もっちゃん5期生推しとか書いて。いや本当にそうですね、皆さん大好きです。確かにだって今の子皆さん大好き。え最近さ桃音さんが可愛すぎる話とかよくしてるよね。うん、あのフリーVとか見て、ね、そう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 、桃音さんめっちゃ映ってあってフリーVで、あー桃音ちゃんってなってます。めっちゃ可愛い。うん可愛い、もうどこでもわかる。可愛すぎるな。同期での推しとかなくない？同期での推しとかいる？ない。いないよね。推しとかじゃないよね。考えれない。そう。そうなの。なんかもうさ、もうなんて言うんだろう。もうだってもう加入からさ、あ、そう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 。推しなんて自分やの。いやそうなの。なんかさ、こんばんは。そうそう。なんかさ、推しとかじゃないじゃん。どっちかと言ったら友達みたいな感じやん。あの、うん、ライバルだけど推しとかじゃなく普通に友達やん、うん、関係性で言えば。だからなんかあの友達を推し面とかにしないやん。確かにと一緒。確かになんかこうなんか言うたら同い年、うん、みんな、あーそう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 、仲間、同じクラスの子みたいな、うん、推しは同期作れへんのな。ないね。みんな、いや後輩も全員可愛く感じちゃう私は。でも、うん、確かに誰ってあんまり。確かにみんな可愛いと思う。うん、ゆっちゃん、だるまさん、たくさんありがとう。後輩はみんな可愛いな。みゆちゃんは、みゆはもうなんかもう友達みたいな。ありがとうございます。ちゅうちゃんありがとう。いや本当にあの一押しはやっぱりゆっくんですね。うんみんな大好きやけど、まあ一押し、まあ原点に振り返ったらやっぱりドラになっちゃうかな。そうだね。ドラフト2期生さんはあの私仲良しの千葉エリーさんが好きですよ。めっちゃ可愛いエリーちゃん。7期のイケメン担当で俺やん。えモッチじゃない、ガチモッチじゃない、聞いたかみんな。えモッチやんなけど、うん、マジでもかっこいい人いなくない？かっこいいってかなんか俺って感じの人。
そう、イリーちゃん、ドラニだよ。カルちゃん、ありがとう。リーちゃん、でも全然会ってない、最近。じゃあ、そろそろランキング読もうかな。って、ユナが読んだら読みます。13、ゆっちゃん。ゆっくんやん。ね、なきせいもっとはっちゃけてほしい。はっちゃけてなくない？なんか裏ではめっちゃはっちゃけてるんやけどな。誰？ナナキ。裏でははっちゃけてない。ルやん。活動を通したらさ、まあちょっと落ち着く部分もあるけど、はっちゃけてる。はっちゃけれる。なんかこうどこまでじゃない？わかる、あわかるわかる。なんかさ全部出しちゃったらさ。え、違う違う、なんかそのなんか。もうさ、すぐ怒られちゃうやん、ユナだって。わかる？どうなんだろう。だってユナ、インド料理屋さんで怒られてんだ、ね、あんなに。いや、あれはでもちょっと悪かった。なんで？いや、あれはちょっと悪かった。あれは反省しよう。もうユナは、うん、舞台上ではっちぎれんもんやと思って。だからショールームではっちぎれん。だからさ、ラジオとかやっぱあるやん、そういうお仕事もらってるやん、その。だからその自分のパーソナリティとか勤めるラジオでは本当に自由にしちゃってる。やってるよ。もう多分次収録するときびっくりするね。もうあのお母さんと一緒の世界やから。何の話。マジでもういいな。ランキング読んで。はい、ジュンキンゴッドちゃん、早川ゆなちゃんでお宅するの楽しすぎてな。シーナンセンチ 23.5。 そんなないけど結構入ってます。なちちゃんだ、ありがとう。ハートハート、ありがとう。なちちゃん、じゃあ痛みたゆなはのおかげで毎日のことをしたり、ありがとう。あ、ドクマがありがとう。うん、今日はめっちゃ配信しちゃった。ありがとう。お腹すいたな。ハッピーサト遮ったと思うけど、どういうこと？勉強頑張ってね。はにゃ、いや、カリンさんってユニット曲とかちょっともうほんとおこがましいです。ヒデ君がありがとう。はい、おこがましいです。ちょっときついな。うん、ありがとう。お、なんか懐かしいの写真してる。ありがとう、ラティッチ。よいわ、ハルボンさん。ちょっとどうしようかな。これから練習するか迷ってるんですよね。あの、でも明日までまた固めなきゃいけないので、家に帰ってゆっくりやらないと。スクショタイム、ね、どんなのがいいですか？コロくん、カラくん、おめでとう、ランキング、嬉しい、コロくん、乾杯。何がいいですか？もぐもぐ。そして、はやりちは、たけぞくんでした。ありがとう。ああ、また虫来た。ありがとう、トリプル、トリプルテスト。え、マジで、マジで、やばい。かわいる。ちょっとランキング見ますね。ごめんなさい、なんか13位、コロック、ジオン革命、ありがとう。ピオラってもなってるよ、ありがとう。こっちでも呼ばれてる。あれあれ、何してるの。12位、モモカン、ありがとう。11位、カルちゃん、ありがとう。10位、ノブ太郎、ありがとう。9位、スノーマン、どんぶらこ、ココナ、わー、ココナさんの話したな、今日。感慨深いです。ありがとう。8位、リュウジ、毎日頑張ってて偉い、ありがとう。生きてて偉いみたいなやつですね、これは。7位、ジュンジュン、4日前に誕生日でした。おめでとうございます。ハッピーバースデー、トゥーユー。ハッピーバースデー、トゥーユー。めっちゃ気持ち悪いダンスしちゃった。6位、ユート、ありがとう。5位、ケンケン、3、ここの鐘よろしく、ありがとう。聞いてください、ぜひ。舞台の予定考えてくれてるとか、もうユナのこと大好きよな。ありがとう、竹澤くん。怖ありがとう、竹澤くん、大好きやな。トリプル。4位、つのきち、おやすみなさい、おやすみなさい。ありがとう、見に来てくれて。3位、ともちん、7月4日誕生日だったから、おめでとう。みんな誕生日ブームですか今。おめでとうございます。
ハッピーバースデー、ありがとう。2、あやまさん、14、16に会うの楽しみ。ありか、コンサート楽しみ、ありがとう、待ってます。1位、ジンくん、ここの会に行くね。公園ですか、ぜひ来てください。公園もまたあるので、コンサート前にもぜひ会いに来てくれたら嬉しいです。ありがとうございます。たまんまたちょっと書くので、ありがとうございました。間違えた、あっちゃいいや、ね、もうライブ1週間前だって。ありがとう、やばくない、え、1週間前、やばいよ、え、なんか1週間前の感じしないんだけど、めっちゃもうさ、でも振り入れとか終わってるやん。振り入れっていうかリハ、こんばんは、歌めっちゃありがとう、じゃ早くみんなに披露したい。私はみんなのびっくりした顔が見たいよ、マジで。はい、ってことでね、まあ今日はちょっと緊急生配信だったんですけども、緊急生配信だってどういうことYouTube みたいに緊急生配信だったんですけども、はい、ぜひあのこれからもね、緊急生配信続けていきますので皆さん、モッチのファンの方、ユナムに感謝してくださいよ。なんでですか、リックがショールぐらいで緊急生配信だからです。そうだよ、ナンバーザールぜひね、あの今配信チケットもあるので、もし来れない方はぜひ見てくれたら嬉しいです。ではありがとうございました。おやすみなさい、おやすみ、バイバーイ。